ドリームチェイサーです。今回は前回のガシャポンでゲットした必殺技のコマ十郎のメダルと、やっとゲットしたラストオブシニャンのメダル、こちらの2枚のメダルをジバニャンワンマンションに入れて遊んでみたいと思います。はい、まずはこちらの2枚のメダル、ウォッチで音声を聞いていきましょう。はい、ではまずはコマ十郎から。はい、続いてラストオブシニャン。かっこいいですね。はい、ではジバニャンワンマンショーに入れていきましょう。まだまだ大活躍です。ではまずはコマ十郎のメダルから入れてみましょう。痛そう。これ特有音声かな。占いだにゃん。
メダルだけでもかなりたくさんの音声が聞けますね。はい、では続いてラストブシニアのメダル入れてみましょう。いっぱい消えるやつだ。占いだにゃん。レジェンド妖怪を選んだ君はスーパーラッキーだにゃん。もしかしたらものすごいお宝を見つけたりしちゃうかもしれないにゃんよ。お、これはいい。ものによっては一つの音声しか入ってないものもあるんですけれども、これはたくさん聞けそうですね。まだまだ行ってみましょう。やばい。はい、こんな感じで本当にこちらのメダルもたくさんの音声が聞けて楽しかったです。ラストブシニアのメダルゲットしたらぜひぜひ楽しんでみてください。この他にも音声があるかもしれないのでどんどん入れて見つけてみてくださいね。はい、というわけで今回は妖怪ウォッチのメダル、コマ十郎の必殺技メダルとラストブシニアのメダルを千葉にワンマンショーに入れて遊んでみました。では次回もお楽しみに。チャンネル登録よろしくお願いします。以上、ドリームチェイサーでした。また見てね。バイバーイ。